関東のとある古い小学校で不可解な現象が頻繁に確認されている。我々は現地で取材を試みた。結構この近所では有名な話で、夜中にね、チャイムがね鳴るみたいな、のご主人が犬の散歩によく夜中に2時ぐらいとか言ってた。2時ぐらいに通るとチャイムが鳴ってっていうのは。学校が鳴らしてるんじゃないですか。いやだって夜中の2時でしょ。鳴らないでしょ。女の子がなんて一人とかじゃないんですって。何人か窓ガラスのとこに立ってるとか、あと走り回ってるとかっていうのは聞いた。でも結構しょっちゅう見てるって。なんだ本当に。そしてこの話を裏付ける驚くべき映像が送られてきた。画像は荒いが問題のチャイムの音はしっかりと聞こえる。果たして目撃されたという女の子の仕業なのであろうか。